ねえ、プロデューサー、ちょっとだけ、私の話、してもいいです <noise> ありがとうございます。その、さ、私の事情とか、ちゃんと話、しておきたいなって。<noise> プロデューサーのことだから、きっと、 もう知ってるんですよねそれでもいいんです自分で話したいから私のうちあんまり裕福じゃなくて下にチビどもがいっぱいいてさ私がなんとかしなきゃって子供の頃からずっと焦ってたそれで両親に頼んだんです 私を初星学園に入れててほしいってアイドルになってお金稼いで一発逆転してやるんだーって単価を切ったんですバカな子供ですよね学園に入るのにもたくさんお金がかかることとかアイドルになれなかった時のこととか何にも考えてなかったんだもん 私は親の足を引っ張って余分な負担を増やしただけ借金をさせただけいつまでたっても落ちこぼれのままで家族の期待を裏切ってだからだから私のせいでお父さんは出て行っちゃったんですよ そんなに悲しい顔しないでください暗い話はここまでですからそんなわけで初めてお会いした頃の私ってお先真っ暗だったんですよね借金あるし体調悪いしレッスンは怒られてばっかりでああもうどうしようこのままだと来年の学費も払えねえうちに仕送りしたかったのに お金がなーいってな感じでマージヤバでしたそんなあたしが今やちゃんとアイドルやれてるんですよたっくさんの人の前で歌って戻ってアイドルとしてギャラをもらって家族にもやっといい報告ができてお先真っ暗だった人生が なんとかなるかもしれなくて全部全部プロデューサーのおかげなんです困っちゃいますよねこんなのどうやって恩を返せばいいかわかんないですよプロデューサー いいえちっとも私をこんなに可愛く育ててくれたんですもんのこの子帰ってきたら言ってやるんです成り上がるついでに。 やっぱそれしかないですよねまさか HRF のことですかプロデューサーは私にできるってそう思ってるんですねちょっと前までの私だったら。 本気にしなかったと思いますプロデューサーの課題評価だーって自分で自分を笑ってたと思います分かりません今でもやっぱり自信なんてないですだけどやってやるぞって気持ちですだからプロデューサー すぐそばでみせて,てくださいねぜったいいっぱいかやけ未らい明あかる